今日はですね、ゴムボートの安全性を検証してみたいなと思ってます。今日やってみようと思っているのは、まず、ボートから落ちた場合ですね。で、またボートに戻るのがどのくらい難しいのかっていうのをちょっと検証してみたいと思います。今までこの最上艇のボートにもう一回登る練習ですね。これしたことなかったんで、ちょっとちょうどいい機会なんでやってみたいなと思ってます。それからもう一つは、このゴムボートだとボディが1、2、3気室、空気の部屋が3つあるんですね。それからエアフロアの床もこれ空気で膨らますようになってます。だから4つ、プラスエアキールって真ん中にこうチューブ状の気室があるんで、全部で気室が5つあります。そのうちの1つが例えば、この気室が完全に空気が抜けた場合ですね、どうなるかっていうのを検証してみたいと思います。まず、ボートが流れないようにアンカー入れます。まずはそうですね。じゃあ、海に落ちて登ってみます。はい、じゃあ行きます。帽子脱ぐの忘れてました。やっぱりどうしてもライフジャケットがボートにかかって登りにくいですね。ちょっともう一回やってみます。問題なく最上艇はできます。ただ、体力のない方とか体重の重い方なんかは、こういうロープを用意した方がいいかもしれません。これただこうやってここにくってるだけなんですけど、こういうのがあると最上艇の時にここに足を引っ掛けられるんでですね、楽かなと思います。ちょっとこれ使って登ってみます。これがあるとだいぶ楽ですね。最上艇は特に問題なくできるというのが分かったんで、やっぱりゴムボートっていうのは、皆さん意外とこうすぐひっくり返りそうとかそういうイメージ持たれてると思うんですけど、結構安定性があって、少々の雨だとひっくり返らないんですよね。可能性があるとしたら、必死角でこう波頭が砕けたり、あと波がこうチューブ状に巻き込んでるやつですね。あれを後ろから食らったらもしかしたら転覆するかもしれないですけど、それ以外だと考えにくいです。ですんでですね、何かあるとしたら、ボートがひっくり返るんじゃなくて、人がこう海に落ちちゃうっていう可能性の方がはるかに高いと思います。だから、もし機会がありましたら皆さんもこう一度最上艇、海水浴がてらやってみたらいいかなと思います。じゃあ次にですね、3気室あるうちの1気室、空気を抜いています。これ僕もやったことないんでちょっと不安です。で、本来だったら、船外機、あとクーラーボックスにも全部置いとかないといけないんですけど、僕の場合だと、そうですね、船外機が17キロ、クーラーが氷たくさん持っていくから、40キロぐらいですね。で、全部何のかんの入れてやっぱり60キロは超えますからね、荷物で。で、本来ならその荷物込みでエア抜いてみないといけないんですけど、ちょっと怖いからですね、荷物沈んじゃっても嫌なんで、今日はこういうほぼボードだけの状態で勘弁してください。で、ちょっと試してみます。そしたらこの右舷間の後ろの気室ですね、これ空気抜いてみます。これでほぼ気室の圧がなくなった状態ですね。意外と安定してますね。
まだ検証はしてないんで、はっきりとは言えないですけど、この状態だったら船外機動かして自分で自力で帰ってこれると思います。もちろん波が極端に高い時なんかはちょっと厳しいかなと思いますけど。あと、例えば2人とか3人で釣りしてる場合もちょっと厳しいかもしれませんね。ただ単独でこの状態だったら自力で帰ってこれると思います。岸にですね。じゃあ、これ空気をもう一回入れて、前が抜けたらどうなるかちょっとやってみます。じゃあ、前のキス、空気抜いてみます。思ったよりも安定してますね。この状態でも波が穏やかな時だったら自力で岸まで帰ってこれると思います。もし本当にこうなった場合は表の方からロープ回してこんな感じでちょっと船首を上げてやらないと怖いですね。波が打ち込んできそうです。さあ、ついでだから前ともう一キス抜けたらどうなるかやってみましょうか。今日はあんまりやりたくないけどちょっとやってみます。意外とやっぱりゴンボートっていうのはエアフロアの浮力が馬鹿にできないぐらい大きいみたいですね。だからこんな状態になっても意外と安定は保ってます。さすがにでもこの状態になると自力走行はよっぽど波が穏やかな時じゃないと厳しいと思います。これでついでにエアフラーも抜いてみたいんですけど、さすがにちょっと怖いからこれでエアフラー抜いたら片毛に沈みますね。はい。ですので今日の結論としましては、ボートから落ちても最上艇はさほど難しくないということ。できたらこういうロープを用意した方がいいかなと思います。それからキスですね。これは1キス抜けたぐらいだとまだ自力走行できそうです。ただ1キスこういう風な状態になるとよっぽど波が穏やかな時じゃないと自力走行は厳しそうです。で、エアフロアの空気は抜いてないんですけど、まあ、本体の気質が3つきちんとしている状態でエアフロアがパックしたぐらいだと、これはもう別にどうということはないと思います。はい、今日の動画は以上になります。それでは皆さん、最後までご視聴いただきありがとうございました。では、次回の動画でまたお会いしましょう。ご安全に。